右方向です。続いて、左方向です。
4、5分して説明をいたしましょう。もう何今から1100年前に事件が起こりました。あんまり怖がるのでここがよかろうとかくまったのは釣り替えの中、いい思いつきですね。しかし後から考えたらこれが悪かった。安賃が出てこないので怒って金付き堂に火をつけたんでしょう。これが1100年前、平安時代のこと。こうして恐ろしい事件も穏やかな結末を迎えます。お話はこれでおしまいでございます。